皆さんこんにちは。日本語の先生のりこです。今日私の住んでいるベルファストでは一日天気が悪いんですね。雨が降ったり止んだりまた降ったり、そして気温は16度だけです。ちょっと肌寒いんです。さらには風が強いんですね。風がビュービュー吹いています。一日中強い風です。風が強い日は本当に困るんですね。なぜなら私の家のインターネットのスピードが遅くなっちゃうんですよ。私はインターネットでスカイプで日本語を教えています。風が強い日はね、インターネットでスカイプで日本語を教えていると、ね、時々クオリティが悪くなったりするんですね。今日はそんな一日でした。さて今日のトピックは日本の習慣、靴を脱ぐについて話します。靴を脱ぐ。日本では外から学校や会社から家に戻ってきた時に玄関ね、家の入り口にある玄関で靴を脱ぎます。脱いでスリッパに履き替えますね。これが普通の習慣です。夏のとても暑い時なんかはスリッパも履かないことがあります。そんな時は裸足で、またはソックスのままスリッパを使わないでソックスのままで家の中を過ごす、そんなこともよくあります。とにかく玄関で靴を脱ぎます。どうしてでしょうか？これは、昔々の日本の古い家のことを考えればよくわかります。昔々日本の家は畳の部屋ばかりでした。もちろん今でも畳の部屋、和室がある家があります。例えば私の両親の家。両親の家は、一つの部屋だけ畳の部屋です。ね。あとは全部木のフロア、床ですね。でも和室があります。昔々は畳の部屋がほとんどだったし、そこに直接座って食べたり勉強したりしていました。寝る時も同じです。畳の上に布団を敷いて寝ました。ですからベッドなんかなかったんですね。だから靴を脱がなきゃいけなかったんです。ね、畳の上が汚くなってはその上に布団を敷くことができません。ですから日本人は玄関で靴を脱ぐんです。靴を脱ぐのは普通の家だけじゃないんですよ。例えば学校。小学校や中学校といった学校、建物の入り口には玄関のような場所があります。そこにはロッカーや靴箱があるんです。靴箱、靴を入れる箱。そこで、ね、靴を脱いで、靴箱に靴を入れて、上履きに履き替えるんです。上履きっていうのは、家の中で、建物の中で使う靴のことです。ですから、外で履く靴と、家の中、建物の中で履く靴があるわけですね。学校だけじゃないです。例えば、レストラン、居酒屋や和食のレストラン、座敷があるところがあります。和室ですね。プライベートルームで座敷。もちろんそこに入るときにも靴を脱がなければいけません。他には神社やお寺の中に入るときにも、建物の中に入るときにも、もちろん靴を脱ぐ必要があります。あとはですね、病院ですね。病院とか歯医者さんに行ってもスリッパが置いてあるところがあります。スリッパがあると、それは靴を脱いでくださいというサインですよ。ですからどこかの家に行く、建物に入るスリッパを見たら、あ、靴を脱がなきゃいけないんだなって思ってください。時々ですね、
私の面白い経験ですけど、恥ずかしい話ですね。ソックスに穴が開いてあることがありますね。でも、まあ、捨てないで履いちゃう。ね、使うことがある。でも、靴を脱がないといけない時には、ね、気をつけてください。ソックスに穴が開いてあると、ちょっと恥ずかしいです。私はそんな経験をしたことがあります。ですから、ね、日本では靴、ね、靴下、ソックスに穴が開くと、うん、靴を脱いだ時恥ずかしいですから気をつけましょう。最後に、もう一つ面白い表現を紹介します。日本では家に上がる、家に入る、入るよりも上がるという動詞を使うことが多いんですね。英語では enter、入るという動詞を使いますね。家の中に入る。でも日本語では上がるを使うことが多いんです。なぜでしょうか？それは玄関、日本の玄関は玄関と家の中がワンステップあるんですね。一段高くなってるんです。ですから玄関で靴を脱いでスリッパに履き替えて上がる、一段上がる、ワンステップ上がる。だから家に上がるという動詞を使うことが多いんですね。これは日本の家のスタイルです。作り方。これも面白いですね。それでは今日は日本の習慣、靴を脱ぐ、上履きを使う、スリッパを使う、そして家に上がる、家に上がるについて話してみました。また明日。